たまには凝った料理でも作るか。待ってろよ。うまいの食わせてやるから。メニューはできてからのお楽しみってな。頭で考えるより先に体を動かした方が俺の性格に合ってんだな。趣味って聞かれてもな。それなりに料理は得意だけど、趣味とは違うんだよな。強いて言うなら戦うのは好きだぜ。 たまには凝った料理でも作るか。待ってろよ。うまいの食わせてやるから。メニューはできてからのお楽しみってな。訓練よりも魔物を一匹でも多く倒した方がよっぽどいいって考えてた時もあるが、力がなきゃそれもできねえんだよな。肩の力なんて初めっから抜いてる方がいいぜ。あんまり気負うなよ。ユーリ・ローエルだ。 よろしくな。一つ忠告しておくとだ。物事は引き際ってのも大事だからな。無理するくらいなら逃げちまえよ。最後に自分を守るのは自分自身ってな。ま、こんなもんだろう。やればおのずと力はつくってな。まだまだいけるぜ未来は選んだ道を信じて作り出すもんだこの正義、貫き通す 刀が馴染む感覚はいいもんだな。こいつはすげえな。もうそんなに戦ってるのか。引き続きよろしく頼むぜ。お前がいなけりゃここまで来れてねえよ。ありがとな。俺たちの意地、見せてやろうぜ。俺だな。任せとけ。なんだ、こりゃ。ああ、まあ、ありがとな。期待して待ってろ。腕によりをかけて作ってやるよ。 大船に乗った気でついてきな。そら、敵のお出ましだ。ふっ、て、せい、軽い軽い。ほらよっち、ちうん、くそ、うらおいおい、しくじったぜ。とくとご老じろってな。おつろ沿線集落腹くくれよ天狼滅がこれで決める ひらめけ、戦列なる刃無辺の闇を鋭く切り裂きあだなすものを未塵に砕く決まった残高老洩人ま、ざっとこんなもんだ。完璧な立ち回りだっただろ手応えあったな。戦い足りねえな。 次行こうぜ。後悔後でしとけよ。って、もう聞こえてねえか。道閉ざす敵は切り崩すあと少し、切り抜くなよ。ありゃ、やばそうだぜ。 海ってやつは何でも飲み込んじまうスケールを持ってるよな。このデカさ、俺は好きだぜ。いつもとかなり雰囲気が違うそうかもしれねえが気にすんな。見た目を変えたからって中身が変わるわけじゃないからな。こいつはサングラスってんだ。強い光から目を守ってくれる防具だな。 日差しの強い場所で役立つんだぜ。海ってやつは何でも飲み込んじまうスケールを持ってるよな。このデカさ、俺は好きだぜ。海の向こうには何があるかか。ふ <laughs> 言ってみりゃいいじゃねえか。誰だってその気になりゃ何だってできるんだからよ。ああ、これか名前も知らねえトゲだらけの生き物なんだが。 中身は食ってみたらうまかったぜ。お前も食ってみろよ。食わず嫌いはよくねえぞ。俺はユーリ・ローウェルだ。何心配してんだ格好で人を判断するもんじゃないぜ。この格好だと動きやすいんでな。存分に行かせてもらうぜはぁちょうど体を動かしたかったところだは小川さん喰ら先人ローハ 一丁思いで打ち上げようぜ空よ一発入魂よし終わりそれじゃあ遊ぼうぜなんだもう終わりかたく、せっかく乗ってきたのによ。次行くか。人を格好で判断するなってな。抗う波は切り伏せる 大層なもんは用意できなかったが、気持ちはちゃんと込めたぜ。いつもありがとうな。日頃の感謝にいつもより気合い入れて戦うぜ。遠慮なく誘ってくれ。人間いつどうなるかわからねえんだ。感謝の気持ちは特別な日だけじゃなく、普段から伝えとくべきだよな。バレンタインデーのお返しに手料理を振る舞うってのもありだよな。 自分で作れば愛情も入れられるだろ大層なもんは用意できなかったが、気持ちはちゃんと込めたぜ。いつもありがとうな。ホワイトデーなんだし、たまには遊びに行くか。エスコート柄じゃねえんだけどな。ま、こういう日だ。やってやるよ。よう、待ってたぜ。俺からの感謝の気持ち。 ちゃんと受け取れよ。人を待たせてんだ。そこ、どいてもらうぜ。大事な用事の前だからな。サクッと済ませるぞ。ガロー劇はぁ行くぜ総流連覇こっちは急いでんだ。よっへっあっ喰らえ白狼天将が待たせたな。受け取ってくれ。 この勝利もホワイトデーの贈り物ってことにするか。贈り物は無事だな。じゃあ、一応身なりを整えていきますか。ホワイトデーを邪魔する奴は容赦しねえなんてな。ホワイトデーに無水なこと少しは気ぃ聞かせろよ。